アヌ、LINE 交換ありがとう。これからよろしくな。コウタさん、よろしくお願いします。ああ、別に敬語とかいらないよ。え、でも先輩ですよね。まあ俺の方が先輩だけど、去年この授業の単位落としたし、敬語だと距離感じるからタメ口の方がありがたい。わかった。マジでよろしくな。はい。1時間後。あやねとハン同じじゃなかった。そうだね。あやねは誰と一緒になったの？コウタさんって年上な人。え、年上？今3年生らしくて、去年この授業を落としたんだって。マジか。でもタメ口でいいよとか言ってくれるから安心した。イケメン？残念ながら。じゃあ彼氏候補じゃないね。早く次の彼氏捕まえたい。あやねならすぐにできるよ。ありがとう。2週間後。あやね、課題サンキュー。あやねとじゃなかったら絶対うまくいってなかったわ。マジ助かった。全然大丈夫。また何かで一緒になったらよろしく。マジで助かりまくったから、何かの形でお礼させてほしい。ありがとう。でも気持ちだけで大丈夫だよ。いや、それはさすがに申し訳ない。もう20歳超えてるからお酒とか飲めるよね。ワインとか飲んだことある？美味しいところ知ってるから、そこ2人で行かない？もちろん俺が全部払うから。ごめんなさい、彼氏いるので無理です。え、あやねって彼氏いるの？うん。インスタに出てこないよね。うん？俺あやねのインスタ見てるけど、彼氏出てこないからいないと思ってた。彼氏インスタ載せるの嫌がる。それ付き合ってて楽しい？俺と付き合ったらバンバン載せていいよ。そこはあんまり重要じゃないかも。ストレス抱えてるはずだよ。それに飲むだけなら大丈夫だよ。何もしないから2人で行こう。13日は何してる？無理だし、13日は友達と予定ある。マジか。でもそれ本当？本当だよ。じゃあストーリー待ってるね。え？友達と予定あるなら、その友達と乗せれるはずだよね。乗せない可能性もある。なんで？写真撮らない子たちだし。じゃああやねから撮りなよ。それ乗せたらいいじゃん。確認するからよろしくね。可愛い写真待ってるわ。1時間後。コウタが面倒になってきた。え、あの先輩？うん、ご飯誘われた。やっぱね、絶対あやねのこと好きだと思った。千春ってほんと洞察力あるよね。で、どうするの？行かないよ、彼氏いるって嘘ついた。笑う。でも諦めてくれなかった。え？ストーリーに男出てこないから、彼氏いるか怪しいって言われた。ストーカーじゃん。マジそれ。しかも13日遊びに誘われてたんだけど、友達と遊ぶって嘘ついたから、友達と写ってるストーリー載せないとまた LINE で詰められる。キモ。無視したら？ハンは違うけど、まだ同じ授業を受けてるし、気まずくなりたくない。ああ、確かにそれはあるね。しばらく放置しとけば治ってくれるはず。数日後。ストーリー上がってないじゃん。絶対暇してたよな。暇なら俺誘えよ。ごめん、忘れてた。いや、何回も誘ったじゃん。二人で会おうよ。授業終わりとか昼ご飯どう？おごるよ。ごめん、彼氏いるから。それいいって。別に二人でご飯食べるくらい浮気とかにならないと思うよ。数日後。おつ、課題のやり方わかった？ていうか明日土曜だよな。明日泳ぎたい気分だし、一緒にプールでもどうかな。あやね高校時代水泳部なんだろ？俺も水泳部だったし、二人で泳ぎに行こうや。てか、あやねのバイト先ってどこ？大学の近くの飲食店だよな。その情報だけはあるんだけど、具体的にはどの辺かな。店名とか教えてくれたら行くよ。彼氏っていうのも、そこで出会った人とか、それなら調査に行くべきだし。なんてな。返事よろしく。数日後。今日の映画の授業楽しかったわ。なぜなら、あやねが近くにいたから。マジで席決めてくれた先生に感謝だわ。課題難しかったよな。俺結構勉強して内容理解してきたから、あやねに教えてあげられるよ。わかんないことあったら図書館でもいいし、時間割くよ。あやねのためなら無限に割ける。年上なんだからもっと頼っていいよ。もうちょっとで夏休みになるから、それまでにはご飯行きたいよな。牛タンとか好き？インスタで載ってたところがかなり美味しそうだから、今度二人で覗いてみる？行ける日は教えて。1時間後。ダメだ、止まんない。コウタさん。今日席近かったね。
ほんとそれ。どんまい。あれからずっと LINE 来てるの？もう毎日来てる。やば。ねえ、次の授業からさ、千春ずっと私の横いてくれない？わかった。100% マークする。よろしく。一週間後。今日も可愛かったよ、あやね。前の髪型も良かったけど、今の髪型も似合ってるね。って声かけたかったけど、ずっと友達といたから無理だった。あやねが俺と喋りたかったと思ってたらマジで悪いことしたわ。タイミングなかったよ。でもあれだよな、これだけ LINE 返ってこないってことは俺のこと嫌いってことだよな。でも俺の気持ちは変わらない。あやねが俺のこと振り向いてくれるまで俺は LINE やめないから。返信待ってるよ。あ、明日とか何してる？俺一日中暇なんだけど、どこかお出かけとかしない？そこで注文なんだけど、今日の髪型で来てほしい。それくらい気に入った。あ、でも服装は控えめにした方がいいよ。今日は露出激しすぎたよ。俺はそういうの我慢できるけど、他の人がどう思うかだよ。ムラムラとかしちゃうかもだし、あやねをそういう目で見られたくない。俺と二人きりの時ならいいけどね。下心ではない。いろいろ喋ったけど、また来週が楽しみ。学年違うあやねと唯一会える場所。本当は別の場所でも会いたいけどね。返信待ってるね。一時間後。千春、今日はありがとう。おかげで話しかけられずに済んだ。よかった。でも LINE は変わんない。まだ来てるの？来てるし悪化してる。悪化？下ネタ系増えてる。キモいね。もうさ、先生に言ったら？言って変わるかな？それはわからないけど、言わないよりはマシかもよ。本人から注意されるより、大人にやってもらった方がいいよ。それで目覚めるかもしれないし。確かにそれはそうかも。今日はもう遅いから、明日先生にメールしてみる。うん、ありがとう。数日後。今日先生に注意されたよ。一方的に LINE するのはいい方法じゃないって。あやねの気持ち理解してなかった。本当に反省してます。だからね、仲良くしてくれない？俺たちにはまだ距離感があるから、まずはそれを取り除こうよ。まず友達になってから、そこからいろいろ話していこう。俺、あやねのためなら何でもするよ。食べたいものを一緒に食べるし、行きたいところがあったら行くよ。車持ってるから俺のことをたくさん利用してほしい。去年映画の単位を落として本当に落ち込んだけど、今は良かったと思ってる。だってあやねと一緒になれたからね。夏休み終わってからこの授業は週2になるらしいから、今までより会う回数が倍になるね。まあそれまでにもっと距離詰めて信頼し合える仲になりたいね。返信よろしくね。翌日。ごめん、真実を話すよ。実はあやねに彼氏がいないこと俺は知ってたんだ。共通の友人から聞いたことだから本当のことだよね。だからあやねが嘘ついてるって俺は知ってたんだ。騙しててごめんね。だから俺は可能性感じたんだ。あやねに彼氏がいない今、俺が彼氏になるんだって。だってあやねみたいに可愛い子はすぐに彼氏ができるでしょ。だから付き合うなら今なんだよ。どのタイミングでもいいから返信ください。俺の女神になってください。いい加減にしてください。やっと返信くれたね。これが最後の LINE です。はっきり言います。気持ち悪いです。え？好きになるのは勝手ですけど、こっちのことも考えてください。何回断ればいいんですか？断る方も気力と体力使うんです。そうなの？そんなこともわからないから、こんな失礼なこと続けられるんですね。ごめんなさい。次の英語の授業の時に直接謝るよ。もうクラス変えました。え？あなたに会いたくないので、クラス自体変えてもらいました。なのでもう会うこともありません。失礼します。さようなら。待ってくれよ、そんなのないよ。俺はこんなに好きなのに、こんなに真摯に振る舞ってたのに、なんでなんだ、なんで一回のデートも行けないんだよ。もう被害者産まないでくださいね。こんなに好きなのに。後日談。こんばんは、あやねです。この後学校でばったり会った時に追いかけられたので、すぐに逃げて再度先生に相談しました。するとこの話が大きくなり、甲田さんは休学処分となりました。休学自体は1週間程度だったのですが、甲田さんはそのまま退学したそうです。今はどこで何をしているのか全くわからない状況です。バイト先にだけは来ないでと最初の1ヶ月くらいは震えてました。今ではそのバイト先で新しい彼氏見つかりましたが、その彼氏はまた別タイプのクズでした。エピソード募集。ご視聴ありがとうございました。今回はツイッターの DM にて、トーカさんから提供していただきました。ありがとうございました。実はこの話、ほぼ実話です。え、オチまで？
はい、名前や語尾などを少々変えただけでほとんど同じなんですよね。こんなに連打されるの？てか、新彼氏は別タイプのクズって、さすがにそれは本当です。当チャンネルのメンバーシップではこの話の制作過程を動画にしております。気になる方はぜひ加入をお待ちしてます。それではまた次の動画で。